子猫の地位が始まるよ。こっち。おや。おお。とちぃ、お出かけしてくるね。にゃー。ちぃ、ちぃはお父さんと遊ぼうね。にゃあら、お待たせ、傭兵。あ、お母さんだ。ちぃ、いい子にしててね。にゃー。ちぃ、お父さんにも撫でさせてくれよ。じゃあ行ってきます。どこ行くんだ。ちぃ、撫で撫でさせてくれよ。お父さんなんだ。にゃお、ちぃ追いかけっこるな。なんでだ、ちぃ撫で撫でさせてくれ。疲れた。お父さん、楽しかったね。ふふふ。はあ、血撫でさせてくれないな。そうだ。よっ。え？はあ。ポカポカラ。ちぃ？にゃ？じゃーん！ブラシだぞ！にゃ？え？そんな。ちぃ？なんだ？ちぃ、どうして。お父さん邪魔だ。え、ちぃ、こら。そんなに嫌がらなくても。ポカポカラ。仕事しよう。おや。はーい、ケント、昨日送ってくれたデザイン実にパーフェクトだったよ。いや、ありがとう。なんだか元気ないね。地位がそっけなくてさ。なるほど。それなら僕が猫ちゃんに気に入られるコツを教えてあげるよ。コツ？でも君は猫飼ったことないんだろ。お父さんが。人でも猫ちゃんでも仲良くなるコツは一緒さ。ケント、猫ちゃんと仲良くなりたいんだろ。お父さん。うわ、ちぃ、どうしたんだ。いや、ちょっとちぃがズボンを引っかいて。お父さん、ちぃ来たよ。クシクシ来て。ちぃ、どうしたんだ。ズボンを引っかく。このことからわかるのは。わかるのは。猫ちゃんは相当ご機嫌斜めみたいだね。お父さん、クシクシきて。やあ、猫ちゃん。ふっ。会いたかったよ。ちゅ。やっぱり可愛いな。なんや。ケント、猫ちゃんと仲良くなるコツ、その1。まずはトークだ。トークって猫だぞ。なあ、見てなって。
たせ。ん？ミャダムだよ。驚くにはまだ早いぞ。ミャー。反応した。ミャ。ミャ。なんだこいつ。ミャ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 ミャ。ミャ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 。むぎー。どっか行け。ミャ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 。まさか、トークしてるのか？ミャッケイ！ミャッケイ。でも、チー、怒ってないか？まだまだ。猫ちゃんと仲良くなるコツ？その2。出してダメなら、引っ込めろ！え？あれ、いなくなった。やあ、猫ちゃん。いた。あれ、いなくなった。やあ、猫ちゃん。なんだ。なんだら。確かに喜んでる。これで決めるよ。猫ちゃんと仲良くなるコツ、その3。スキンシップが大切さ。スキンシップ？モニター越しじゃないか。ノープロブレム。猫ちゃん、はい、タッチ。さ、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 イタッチしてる。どうだい、なかなかのもんだろ。ケントもやってみなよ。え、よし。その1、遠くから。ミャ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 。あった、ハートを込めて。ミャミャミャ。父さん、何来てる？いいぞ、ケント。その2、出してダメなら引っ込めろだ。ミャッケー。その3、スキンシップだ。そんな、ケント、猫ちゃんと仲良くなるコツ、ファイナル。まだあるのか。何でもいいから早く。猫ちゃんは気まぐれ、時には諦めることも大切さだ。うんうん。そしてケント、なんだい？急な依頼だ。え？夕方までに欲しいんだって。夕方？クライアントも気まぐれなのさ。みゃっけー。お父さん、誰が来て。なんとか間に合った。ああ、今日は大変だったな。急な依頼は入るし、チーには嫌われちゃうし。なんだ、チー。お母さん、ポカポカラー。チー、マッサージなのか？ありがとう、チー。
ん？お父さん。ちぃ。ホッチの様子がいつもと違うって気になるな。次回ホッチ決意する始まりだ。ホッチにゃあっち向いてふいやるよ。